はい、皆さんこんにちは。今日もですね、ジムを釣りに来てます。と、今日はちょっと新しい試みでですね、割と透明な道糸なので、道糸直接で釣れるのかどうかという実験をしてみたいと思います。でまあ、メリットとしては当然結び目がないので、まあ結び目とかで切れる場合は切れるリスクが減るという感じですね。ただまあ別にドラズキーなかったらあんまリールがないんだったら意味はあるような気がするんですね。ノベザウとかね。だけど別にリールがついてある程度で干渉、衝撃が干渉されるのであればですね、まあ僕的にはあまりアップもなく結び目っていうのはね、直結するかしないかっていう理由はあんまり僕からしたらどうでもいい話かななんて思っちゃいます。今日は塩がマックスなので、ちょっと立ち込んでやってきます。もうその辺で一匹釣れてほしいな。立ち込むことで人の気配がすごい伝わる。どうなんじゃろう。
逃げない逃げないってことは、やりました。なんとか今日初ゲット。マジで長かった。どうするか。40アップっすね。よかったよかった。なんよかった。はい、これは僕が一度釣ったチヌということで、えいで、ちょっとしばらくここの辺で休んどいてます。
ましたかね。潮が引っかかっちゃうな。釣れました。よし、もう一匹は逃がしてやりたいと思います。いや、今日はこれで終わりだ。はい、こんな感じで、どうも。やっぱり晩鐘体験見るには嬉しいと思います。餌を食わないわけじゃない。いやー、よかった。今日はちょっとマークをつけといたんで、これであとはもう同じ魚が食うかどうかの調査、この辺をですね実施していきたいと思います。この辺をやっていきたいと思います。それじゃあお疲れ様でした。皆さんご視聴いただきありがとうございます。おすすめ動画はこちらになります。チャンネル登録はこちらになります。バイバイ。皆さん見てくださいね。バイバイ。バイバイ。